おばあちゃんから急に連絡が来ました。庭に猫の家族が住んでいて、ある日、母猫の姿が見えなくなったから助けてほしいと電話でした。すぐに駆けつけて子猫たちの健康をチェックしました。3匹は里親に出して、1匹は家に連れて帰ってきました。タヌキみたいなとても可愛い子です。最初は怖かったのか、ずっと体を隠して音にだけ反応してました。1週間が経つとベッドの上にも上がってきて心を開いてくれました。思春期を過ぎて今ではもう大人の猫になり、いつも間にか3歳の誕生日を迎えた立派な猫に成長しました。